聞け、人の子よ。今日も来てくれて嬉しいよ。君の顔を見ると心が温かくなる。ある人がつぶやきました。自分は不幸だ。新しい靴がない。けれど、街で出会ったのは足のない人でした。その人は車椅子に乗りながら、とても穏やかな顔で空を見上げていました。その瞬間、気づいたのです。自分は歩ける。自分は立てる。自分は動ける。それだけでどれほどの奇跡かということに。人は持っていないものを見ると苦しくなり、持っているものを見ると強くなります。幸せは遠くにあるのではありません。あなたの足元にすでに静かに置かれています。聞いてくれてありがとう。また明日も待っているよ。今日も精一杯生きよう。